ここで一句。泣かぬなら私が泣こうホトトギス。ティシュ心の俳句。私ティッシュが気になるものを紹介、ほっとけないよのコーナーです。はい、今回は、ロッチのミニダッチオーブンです。アウトドア好きの人には人気の商品なんじゃないでしょうか。私はですね、2年前に、これを買いました。もともとダッチオーブン、1個持ってるんですけども、12インチなんで持ち運ぶソロでやるにはなんていうかな、決心がいるダッチオーブンでですね、なんかいいダッチオーブンないかなと思って探してた時に、このロッチの6インチの、およそ半分のサイズですねのダッチオーブンに出会いました。これ使うようになってからもう焼きもできる、煮もできる、蒸しもできる、もうほんとこれ1個で何でもできちゃうよっていうやつですごく重宝してます。気になる方はロッチで、検索してみてください。そんなわけでごちそうさん。